こんにちは、ノリツプルリンです。ファンミーティングツアーリーチユー、もう発表されてからね、共感するかどうか悩んでる方もね、いらっしゃるんではないかと思います。韓国入国者にね、義務付けられてた入国後1日以内の PCR 検査がね、なんと、もしかしたら義務化が解除される方向にね、検討されてるようで、私たちが行く頃になったら解除されたら嬉しいなってちょっと思います。これはね、朗報です。でもね、向こうでね、コロナ対策個人的にちゃんとしておかないと、こう罹患しちゃうとね、帰ることができなくなっちゃうので、もう私も気をつけます。行きたいなと思ってるんですけど、何もわからなくてっていうね、 DM をねたくさんいただきました。ありがとうございます。そうですよね、初めて、それも海外ですからね。私の場合は何度もこう韓国のファンミーティングに行ってる師匠にいろいろ教えてもらったり、師匠さんもありがとうございます。もう師匠ね、もうすごく面倒見がね、いい方でいらっしゃるんでね、もう本当にいい人なんですよ。なんでもう手取り足取りいろいろと教えてくださるので、もう本当にもう安心していけます。で、そして私が一緒に行くお友達もね、もう韓国通のね、もう何回も韓国行ってるお友達なので、もうね、そのお友達からもね聞けちゃうんでね、もうまあ私の場合は安心していけるんですけど、それでもやっぱりコロナになってから皆さん行かれてないので、いろんな YouTube の動画を調べてみると、渡韓に関わるいろんな手続きはもちろんなんですけど、いろんなね、こう今までになかったことがね、コロナ後いろいろあるみたいで、両替とかね、向こうのタクシー事情なんかがね、コロナの影響でもうすごく変わってるみたいです。両替についてはコロナ以前にあった両替所、交換レートのいい両替所がコロナでも外国人がまあ来なくなってしまったり、いろんなそういう変化があったので、なくなったりして、両替するのも大変そうなんですけど、まあ、空港では両替できるので若干レート高いんですけど、もう今回空港でちょっとだけ変えていこうかなと思ってます。でもね、韓国はね、カード社会なので、ほとんどカード決済できるみたいで、カードがあればね、不便することはねあまりないってね、韓国在住の YouTuber さんが言ってましたね。逆にね、現金出すとね、嫌な顔されちゃったりってね、することもあるみたいなんでね、まあ、私の場合は、まあ、今もそんなスキミングとかないとは思うんですけど、そういうのされたら嫌なんで、いつでも止めることのできる普段使わないカードを向こうで使おうかなと思ってます。私はね、ほぼねカード生活なんで、いろんな引き落としとか支払い全部カードでやってるんで、こうメインカードの方に何かがあるともうね、面倒ですからね。私の調べたところによると、楽天カードとかは外貨のこう取り扱い手数料が安いみたいなんで、こう返還してもらう時のね、みたいなんで、なんかおすすめみたいです。なんで私、楽天カードを持ってるんで、それでいこうかなってちょっと思ってます。で、またなんかこうコロナで出歩く人が少なくなったり、旅行者が減ったっていうことで、タクシーの数もかなり減ってるみたいです。時間帯によってはすごく見つけにくかったりっていうこともあるみたいなので、なんか行くなら、まあ、タクシーのアプリを入れて行った方がいいみたいなので、入れていこうかなと思ってます。今はね、 YouTube でね、いろんなこと調べていくことができるんでね、すごくねありがたいですね。まあ、またいろいろ私が調べた情報でよければこちらの方で紹介するので、またお楽しみに。そして青春 MT、 めっちゃね面白いですね。でこの間のね3話、もうね、チャンクさん最高に可愛かった。こちらなんですけど、スーパーマリオのコインをゲットするみたいなね、これ頭の上がるチャンクさん、このもう大爆笑です。ご飯食べてきてなかったっていうね、もごみくんがね、もうめっちゃ子供みたいな顔してご飯食べてるの、もうね、すごく可愛かった。てかね、これ見てて思ったんですけどね、やっぱりパクソジュンさんとチチャンクさんはやっぱベテランさんなんでね、なんかいいこと言いますよね。夕食を決めるゲームをして、結局ボゴミチームが負けたんですけど、ボゴミチームが負けて、ノリとご飯と
だからごま油みたいな、そんな設定になっていて、各自自分たちの食事を食べてるんですけど、あの海鮮蒸しの、ね、量が多いってね、あの言うね、チャンさんにね、パクソジュンさんがね、すかさずね、食べ物を残すのは今の時代に合ってないと思いますので、申し上げて、もうなんかね、この時のやっぱりパクソジュンさんの迫力ご飯食べてこれなかったね、もぐみくんにね、分け与えてあげようっていうね、こういう気遣いがね、ちょっと優しさが溢れててよかったと思います。そして靴も履かずにその後もらいに行くもごみくん、もうね、可愛すぎる。もう肉焼いてるね、人にね、可愛い顔して、ちっちゃましすみだってもうね、性格良すぎる。もう何回も言うけどね、もごみくんの性格良すぎるわ。なんかね、みんなね、自分のそういう役割をしているところがね、さすがだと思いました。やっぱりね、韓国特有の年上を上回る文化っていうのがね、円滑にね、進めてる感じがするんですけど、車で移動してる時にチチャンクさんが、ね、後輩からなんか優しすぎるってね、お話しされててね、もうとても面白かったですよね。優しすぎてて逆にこっちが気を使うみたいなことを言われてて、でその話が出た時のこの顔可愛いですよね。なんかこう、もう舌を口の中からこういっぱい突き出す感じ、こんな感じ照れてる感じがね、出ててね、なんかちょっと戸惑ってて可愛い。さすがです。あの本当にね、チャンクさんが後輩にもすごくフランクだっていうのがね、よくわかりますよね。パクソジュンさんはパクソジュンさんでね、すごく男気があるなって思ったのが、肝試しが苦手なのを知ってて選ぶのはかわいそうだってね、言ってるところがね、なんかこう正義感があって、ほんと長男タイプって感じでしたね。チャンクさんはチャンクさんで、肝試しに行った時に、なんか数字探すより、なんか蛇口がね、気になってるのかね、蛇口全部こう、蛇口に夢中になってるっていうね、チャンクさんもかわいい。だ肝試しはね、怖くないけどね、虫はやっぱり結構怖いですね、チャンクさん。なんかいつも虫怖がってますもんね。私の場合は青春 MT を見てて一番気になるのは、チャンクさんとなんだかパクソジュンさんのこうどういう関わりをするのかっていうのにね、ついつい目が行ってしまうんですよね。まあ、近くでいてるときは、あ、喋ってるのかなとか、チャンクさんが喋ったときにパクソジュンさんがどんな顔してるのかなとか、なんかそういうのがね、すごく気になっちゃいます。ですごく面白いのでね、次も楽しみで、今日この放送日にまたアップされてるので楽しみですよね。ぜひ皆さん、こちらの感想もお待ちしてます。それでは今日はハッシー君の妄想劇でお楽しみください。あ、今日は狩りの季節なんですね。私も SNS を席巻しているマタギのチャンクを眺めながら悶々としています。彼ならクマから助けてくれて、気をつけろよって言ってくれそうなんとそしてチリチリとなる鈴で一緒に歩けば安心。あの日私は大雪山で一人動けなくなってしまっていた。なんと始まってます。スキーで麓をめがけて滑っているうちにコースアウト、しかも右足を骨折してしまったようで、スマホの電源もない。なんと心細さの頂点に達したその時、ガサッと不気味な音がした。クマしかもおそらくヒューマー。ああー、もっと歌を歌ったり大声を出しておくんだった。いくうなる声が近づいてくる。万事休すと思った時、バーンと乾いた音が一発、同時にドーンと倒れる音と振り向くと、果たしてやはり一頭のクマが倒れていた。なんと血の気が引いて身動きが取れないまま、どれほど時間が過ぎただろうか。おーいと声が聞こえた。雪原に青い姿が見える。近づいてくる人影は青い毛皮を着て、帽子とマフラーで顔を覆った。またぎなんと、けっちゃな怪我はこんな場所で滑っちゃダメだろうと一喝。足折れてんな、仕方ない、おぶって小屋まで連れて行くからと言って、なされるがままに私は彼におぶさった。たくましい広い背中、助かったと安堵感
と張り詰めた緊張感が解け涙ねえ小屋に着くと救助隊に連絡してくれて添え木をしてくれた。本当にありがとうございますと言いながら彼の手を取って感謝をした。救助が来てくれるまで一緒に待つから安心して、そしてこれ使って俺の鈴あげるからと熊よけの鈴を握らせてくれる。同時にマフラーの下から覗いた横顔は長いまつげ、整った唇、そして鼻筋、何より澄んだ瞳なんとこんな山奥に探し求めてたイケメンがいたなんて鈴には JCW の刻印、これお名前ですかうん、ところで今晩どこに泊まるの？その足じゃ帰れないよ。俺は麓まで降りるけど。あ、はい、いえ、日帰りの予定だったからそうか、麓には宿がないんだよね。仕方ない、俺の家に空いてる部屋があるからそこでもいいかな。えすいません、助けていただいた上に泊まらせてもらうなんてありがとうございます。けんちゃだよと言いながらポンと頭を叩いて笑顔を見せてくれた。この人ならもうどんな宿でもいい、野宿でもといただきました。もうさすがね、あの橋教授最高に、もう最後はこの、 あのチャンクさんのお家でどうなるのか続き見てみたいですね。いつも橋教授妄想劇ありがとうございます。最後に、特典映像もあるのでお楽しみに。こちらの動画火曜日金曜日夜9時に更新しております。このように字幕つけておりますので、字幕ボタンでご利用ください。今日の動画少しでも面白かったという方は高評価、チャンネル登録、コメントで応援していただけるとすごく嬉しいです。ノリスプロリンでした。アニョン。